はい、どうもこんにちは。明日からですね、高知競輪を盛り上げてくれるはずです。この5人です。で、この5人の紹介をしたいと思います。で、まず川上君、明日は2レース。はい、そうです、ね、それから明日2レースで絶対1着行くとは言われるけど、大方行きそうなの。大方行きそうなんですね。行きそうですね。大方じゃいかんか、絶対やな、けどまあちょっと間違いもあるき、大方ということで、そうですね、行けそうな、絶対言うてね、飛んだらまた大ごとになりそうなんですね。行けそうな、ね、はい、それでやめとく、それでやめていきましょう。で、今現在のよね、自分が高知競輪で、これぐらいの成績とか、これぐらいのところまでは行ってみたいということを、まあ今やったら決勝へ乗ってみたいとか、行くようにするでよとかよ、いうようなことをちょっと教えてくれる。そうですね、今回のコーチは怪我明けの3場所目なんですけど、動き自体はそんな悪くないんで、決勝は十分狙えると思うんで頑張ります。なんか力が抜け取って、また足がもうたかしら、3-3の途中やか、初日の日に、はい、それぐらいはいけます。前の力入りの時より良かったみたいな、みたいな。そうですか ね、ちょっと骨が折れて良かったんですかね。ちょっとゆっくりこう落ち着いてね、それから力抜けて走ってみてもいいかもからね。はい、まあそういうことで、見たら海地君に。はい、はい、海地君です。海地君もね、一生懸命練習もしてやりると。で、高知競輪場ではね、ちょっと自分の思うちゅうことではひょっこり妙なことする、一着へ行ったりする、普段いかんのにひょっこりしてね、ということで、そういうところをちょっと聞いてみたいけど、明日はどうだよ。明日はまあ予選クリアぐらいで、はい、予選クリア、クリアというのは3着で、まあ4着までクリアできるので、はい、まあ、それが一応、まあ、決勝まで行きたいというのが自分の気持ちなんで、ああ、ね、まあ別に1着にはこだわってないですけど、はい、なんとか予選順位言うとクリアできる。明日4着で、4着だ、関係ないもんね、車検に。4着はいかんけど、やっぱり3着まで。そうですね、まあ一応前の子が強いんで、まあ、3番手から3着以内に入れればとは思ってますけど、うん、はい、前の子は強い。そうですね、はい。どっちが強いで、藤井君と。いや、それはもう前の子が強いです。それは分かってます。全然です、はい。まあ、それで決勝までは行ってみたい、行きたいという気持ちはもうちょっと。そうですね、実際もう最近1着は取らせてもらってますけど、高知で決勝全然乗ってないんで、できれば決勝乗る方がちょっと優先でという感じで、はい、頑張って。3-3でも我慢、はい、4-3でも我慢とか、はい、そういうようなことよね。そうですね、はい、うん、けどまあ車検に貢献するようなレースもしてよ。そうですね、なんとかその狙えれば、はい、はい、着は狙っていきます、はい、はい。じゃあ中村君に。中村君をね、すっと見たときに、もしあ超えたろうって言ったら、そうでもないって言うけど、なんか中のいかんところの筋肉が落ちて、いらんところへ行くだけやないのかと思うちゅうけど、まあ中村君もね、47歳という年になりました。一生懸命頑張るよと、自分より若い人の方がまた頑張る気を出て言うけど、まあそういう風に感じる年に、中村君になったけど、明日から頑張ってもらわないかんね、中村君。はい、それで明日はまず誰の後ろ行くんだね。いや、明日はもう短期で頑張ります。短期の中村は怖いでよ、気をつけちゃったよ。まぐりがあるし、何でもあるき、まあ先行は今のところせんと思うけど、まあ中村君が明日8番車かね。あ、そうです。8番車の中村は一番怖い。そんなことない。頑張ります。怖いよ、怖いと思うけど、うん、で明日から3日間走るね。で実際の話言うちょくとよ、聞いちょってよ、ここにおる文字が弱き。中村はね、雨が嫌いやと。明日雨なり、けどそんなこと言いどころやないって言うよね。はい、頑張ります。だから
けどね、雨って言うけど、やっぱり地元の雨とよその雨とは違うはずやけど、まあ、それはしっかり頑張ってくると思うけど、目標は？とりあえず3日間で、いつか分かりませんが、1着をという感じで頑張ります、ね、いつとも言えんの？分からんもんね。分かりません。よっしゃ、ちょっと頑張れ。はい、武智君です。まあ私がこの中のメンバーの中で一番練習をしよう人はこの人ではないろうか。ウサの、あの2とか、あの日本の加工の辺も一番いい動きよ、この人が。まあ練習は要しようがないかなと。またコーチに向いて練習しようがないろうかと思うちゅうけど、武智君どうとね。練習はいつも通りです。いつも通り、ということはやっちゅうね。普通です。言わんね。ロボット穴開けた。成績が悪いんで、成績が悪いということは言えんという意味です。そうですね、はい、ここで優勝かな、嫁さんの前で言うと張ったことあるから、ね、ここやったかまわない、うん、けど武智君もね、一生懸命練習も終始いつどこで出るかわからんけど、この高知競輪場でおそらくこの3日間のうちにどこかで泣いてくれると思うちゅうけど、その期待はどうとね。そうです、もう一戦一戦頑張るだけなんで、まあ、3日のうち僕も1日ぐらい出たらいいかなっていう。これが怖いわ、武智のまくりが。それで武智君が目標としては一番最後の橋のレースに乗ると。いや、もう一戦一戦頑張ります。一戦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 頑張ったらもうずっと100戦までいかないかけど、一戦一戦勝てます。そうか、よっしゃ、そういうことで藤原君。はい、藤原君です。メインのレースで頑張ってもらわないといけないけど、どうだね、調子は。調子は3場所前にこけてちょっと頭打ち込んでから、ああ、ちょっとどうだった、ちょっと頭の回転がどうだ落ちたままです。落ちたままだの頭のリズムようなったがないか、ようなったがないか、ちょっとあほれて私らの選手の時は落ちて頭打ったらようなったりいう人が何かおったけど、体が整うだとかよう言いますけど、うん、ちょっと頭ずれちゅう、ずれちゅうです、うん、いや、明日はちょっと話に聞いたら短期戦じゃとか言って言ったけど、それをちょっと訂正させてもらって、ちょっと、はい、ちょっとすいませんけど、ちょっと山本君と話して、うん、山本君 S 級でも1着取らせてもらって、うん、ちょっと決めず3番手固めないのも悪いなとずっと引っかかってて、で話したらもう固めてくれたらありがたいっていう話になったんで、うん、ちょっとまあ、中国からということにちょっと訂正させて、はい、固めをって固めたまんまじゃいかんのよ。固めたまんまじゃちょっとね、地元なんで、うん、まあよっぽど後手後手踏まれたらもうシビアですけど、けど山本君頑張ってくれる子なんで、ああ、はい、もう頑張りますって。そう、2日目も見越して、はい、うん、よう考えときよ、明日思うちょっと2日目の日にはちゃんとせえよというところで今のは本人が言わなかったけど、僕はそうとったけど、ね、こういうことが初日の日にこうしちょって、2日目の日には推しがいけというものが、そういう車検はこうでも当たらんかもな。いや、当たるかもわからんので、ほんまの話やけど、選手のね、こう今のここでこの人らの本当の気持ちをここで言うてもらったら、本当の気持ちを言うが、この人らは言わんけど僕が言うちゃう。おんしゃ、今日は俺がうちの3番手か回るけど、2日目の日に俺と一緒に乗ったら頼むと早めに行けよと、せめて俺は2着ごというようなことを言わんけど目がいいよ。ちょっと初日固めてなくて、うん、2日目頼むぞって言って都合がいいでしょって言われたら、うん、ね、いかん。それもそうだね、そもそもあれなんで、今のような形になってくるね、はい、メガモノ言い出す気、この藤原君らはあなたメガモノ言い出す気怖いわ。ほんで藤原君は最終日は決勝へ進めてくれると。そうですね、他の競輪場で乗れんでもいいけど、うん、やっぱりここだけは乗らんなということも分かってますんで、うん、なんとしても乗るつもりで最低、うん、はい、そのためには山本を可愛がってこなきゃんと。そうですね、今2日目一緒に乗ることは決まっちゃうかい。決まったら、いや、もちろんそれは決まってないですけどね。あれ、くじ引きでもないもんね。くじ引きでもない、くじ引きやったらええにね。ちょっとね、上からの時の知らせにしたい。まあ
そういうことで、この5人とは明日から一生懸命頑張ってファンの前で一回こう勝利者の俺を投げるタオルを投げるというのを形を頭の中に入れて明日から3日間走ります。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。